松平定綱は、江戸時代前期の大名。下宇佐山川藩、日立下妻藩、東東海掛川藩、山城与野藩、美濃大垣藩、伊勢桑名藩の各藩主。定綱系、久松松平家初代。下には、十四にした、腰中守る。徳川家康のおにあたる。松平定勝の三男として誕生した。慶長元年、荒川広綱の養子となり。 家徳を継いだが、慶長四年、家康の命により荒川市から松平市に服した。慶長七年、初めて家康に敗越し、二大将軍、秀忠に仕えるよう命ぜられた。慶長九年、下佐国山川領の内五千石を賜った。慶長十二年、十五位下、小中守に上任。慶長十四年、計一万五千石に数をされ、大名となった。 大阪の陣では、諸院番頭として出陣し、その功により、元奈二年、日立国下妻藩二万国に加装転封された。元奈四年に、東都海国掛川藩三万国に転じ、さらに元奈九年には、山城国淀藩に移され三万五千国を賜う。淀では、淀城の修復を行うよう命じられた。歓迎十年に、美野国大垣藩六万国へ転じ、同地に、 母大寺の特集寺を建立した。翌年、十四下に昇進。さらに、寛永十二年、五万国の火葬を受けて、伊勢国区罠藩に入る。慶安四年、江戸で即居した。享年六十歳、江戸深川の霊岩寺で火葬され、遺骨は、区罠正源寺へ送られ、同地に埋葬された。寛成九年に、神国大明神の信号を追誇らされる。 性質は、浅野長政の娘で、官営十年に即居しており、里藤師匠陰殿光誉れ薫康樹吉大師の、改名を送られ令和寺に葬られた。佐田綱は、同時代の文化人として知られた、木下勝利や小堀正和、林羅山だと交流があり、佐田綱自作の鹿が彼ら文化人の作品と共に、西洋町玉に掲載されている。松平佐田綱の墓。 ありがとうございます。